はい、じゃあ今日も書評を取っていきたいと思います。ですね、今日紹介したいのは、まあ、昔一世を風靡したあのネットビジネスの帝王と言われてですね、あの与沢翼さんって方いたと思うんですけど、与沢さんの出した、裸の王様っていう本があるんですけど、まあその億万長者とかねが、一応大失敗を、まあ、経験して分かって、あ、まあ、2度あの人は会社を潰してるんですけど、その失敗して分かった、こう絶対にやってはいけない42のことみたいな感じのテーマなんですね。まあ、結構面白いなと思うんですけど、まあ、いわゆる成功者がこう語る成功するためにすることみたいな本って結構いっぱいあるんですけど、この成功し大成功して2回も自己コンピューターみたいな、まあ、自己受得ではあると思うんですけど、自己を見たその億万長者が語る、絶対に これやったら失敗するぞ、やっちゃいけないっていう教訓みたいな話なんです。それすごい面白いなと、まあ、ポジショニング的にそもそも本として面白いなと思ったんですけど、まあ、中身も非常に役に立つ本です。なかなかやっぱ日本ってこう失敗にね、寛容ではない文化があるというか、なんか失敗したらもうダメみたいな感じで、世間的にも見られますし、あいつはもうダメだとか破産したとかって、なんとレッテル貼られて、なかなかカムバックできないっていうような感じの社会空気があると思うんですけど、まあ、でも結局、どっちかというとですね、でも基本的にアメリカだったらもう失敗をしてない方がむしろおかしいとか言われるぐらいで、評価されないというようなレベルなので、基本的には失敗してるっていうのはすごい魅力的ですよね。で、なんで基本的にはその、あの人も本当にね、失敗しても何度も這い上がってっていうのは、かなりのバイタリティを持ってる人ですし、今もまだ2度目失敗して、今度は投資家としてね、何十億っていう不動産を海外で買ってるっていう大成功をまだしてらっしゃるので、まあ、本当に実力はすごくある方であり、勉強もしてる方でありっていうのはところで、はあるんですけど、やっぱりまあ2度ね、大きい失敗してる、それだからこそ魅力的かなというふうには思ったりもします。で、その教訓がまとまってるのがこの裸の王様という本で、まあ、本当にですね、役立つ教えが多いです。読んでおいてすごく損はないというか、落とし穴を事前に避けるような感覚で、ものすごいいいことが あるなというふうに思ったんですけど、まあ、特に僕この中で気になったことを一個紹介しますね。それがですね、人脈についてなんですけど、フェーズが低い状態の場合は、時は、低い状態、軸がないとき、自分にとっての軸っていうのがバシッと決まってないとき、それが持ってないとき、実力がないときっていうのは、たくさんの人に会う、人脈を広げても全く意味がないと、成果が少ないっていうことを、まあ、与沢さんの失敗というか、体験上でそれを言ってるんですけども、これすごいそうだなと思うのが、そうだなと思うし、違和感がすごい昔あったんですけど、結構そういう成功法則のね、自己啓発のセミナーとか、あと、いわゆるネットワークビジネス。まあ、ネットワークビジネスはもしかしたら人脈を広げることが成功につながるのかもしれないんですけど、その成功してない人が、で、特に何もない本当にただのサラリーマンとか、そういう別に努力をしてこなかったような人っていうのが、なんかこうね、そういうところにはまり始めると、急にこう人脈言い始めると。成功者がそういうね、人脈を持ってるとか、持つべきだとか言ったから、人脈を取り作ろうとか、今思ってるんですとか、この異業種交流会に出てどの方のやろうとしてるんですとか、なんか交流を頑張って してるんですとか、こんだけ名刺交換しましたとかっていうのを言ってる人結構いて、そういうふうに、今度そういう会があるんですけど、行きませんかみたいなことをめっちゃ言われて、僕も実際確かに行ったことあってですね、そのに、まあ、一時期そういう時期があったんですけど、でも何か心のどっかになんかこれ間違ってんじゃねえかなみたいな感じでちょっと違和感を感じてる時があって、まあ、それがすごいこう、その後スキルにフォーカスして誰とも会わなくなって、まあ、6年以上そのセールスライティングという一つのスキルを磨き続けるっていう生活に入ってみて、その時人脈を広げるというのは今、まあ、ほぼ皆無だったんですけど、まあ、その時期2つの時期を比較してね、思ったことがあるんですけど、まあ、昔その何も自分にない時に実力もない、優れたスキルもないっていう時に、人に誇れるスキルもない、役に立てるスキルもないっていう時に、とにかく人脈で自分より上の人、ちょっと成功してそうな人に会って名刺交換したりっていうのをして、残ったもんなんかあったかなというと、まあほぼないんですね、基本的に。まあそういう人たちから刺激を受けたとかあるんですけど、別に何も役に立ってないんですよね、正直言って。で、活かせなかったし、何も提供できないから、それ以上広がらない、繋がらなかった。っていうことなんですよね。で、
基本的にはですね、これ書いてあるのがやっぱりそこに人脈ができ、を広げるってことは他の誰かとの関係をおろそかにすること、だから誰かと近づくことによって、まあ、その広げることによってどんどんその元あるもの関係とか、有益な関係なんかも薄くなってしまうっていうことなんですよね。広げれば広げるほどで、それに広げれば広げるほどそこに時間を割くことになるので、これまで仲良かったもの、うまくいってたものを捨てることになる、時間も割けなくなるということで、まあ、どっちつかずになってしまうというところがあります。あとはフェーズがですね、低い、自分の軸となるものが何もない、誰にも提供するものがないっていうフェーズで、たくさんの人に会っても結局ビジネスにはつながらないということですね。で、正直言ってそのね、まあ分かると思うんですけど、軸がない人に別に興味は持たない。なんか本当に秀でた武器があればいいと思うんですけど、別に会うメリットないから、正直言ってそれでみたいな感じで、まあ、名刺交換して終わってしまうということなんで、基本的にはこう与田さんが書いてるのは、ビジネスでもスタートアップのフェーズにいる人は、まずは人に会うことに時間を割くんじゃなくて、自分の軸をひたすら磨くようなインプットをしたり、思考を深める、学びに費やす時間の方がはるかに大切と。で、孤独が人を成長させるっていうふうにアインシュタインも、言ってると、基本的には私は今孤独の中に生きています。若者には苦痛だけれども、成熟した人間にとっては甘美な孤独の中にということを言ってですね、基本的には孤独が人を成長する、孤独な時間にいかに自分の軸を磨く、インプットをするか、思考を深めることをするか、学びを深めるか、そこにコミットしてスキルを磨き続けるかっていうことをひたすら、何年かね孤独になってやって、バチッとした軸、これで俺は他の人に負けない、提供できる、例えば他の業界で成功してる人と会ってもここだったら俺は負けないっていうようなものがあってから、人脈を広げていく、軸が見えてやりたいことが決まっているフェーズだったら、積極的に人脈を広げるのはめちゃくちゃ意味があるよということが書いてあるんですね。結局軸がある人にはそういう情報、いろんな角度から情報も人もお金も自然と集まってくるというのが世の常なので、自分のいるフェーズに、合わせて人脈を、築いていきましょうということが書いてありますね。これ本当にそうだなと思いますし、やっぱり周りの成功している方を見ても、基本的にはやっぱりまず一つで突き抜けて、その間はひたすら別に人に会うとかではなく、まあ、その例えば保険の営業マンとかだったら、その人脈を作るっていうのが飯の種になる、実力を深めることにもなると思うので、まあ、それいいと思うんですけど、そうでない仕事の人は基本的に人脈言ってんじゃなくても、一人になってひたすら本を読む、その分野の本をひたすら読むとか、スキルを磨くとかっていうのをもう5年ぐらいひたすら集中してやって、そっから人脈だよっていう方の話なんですよね。それはすごくその過去そういう失敗を僕もしましたし、今そういうスキルを磨いて自己を作ったっていう段階に作っていったっていう段階になって分かったことではあるので、まあそのもうちょっとしたらそういう人脈を増やしていくっていうのはありだと思うんですけども、全然人脈っていうよりは軸を作るっていう方が価値があるなということが、よくこの本読むのと実体験で、ね、重ね合わせて気づくことができました。なので、まあ、あなたのフェーズによるんです、よると思うんですけれども、自分のフェーズを見極めて人脈を広げていく、そのもし軸がなければ軸を磨いていくということをひたすらやりましょうということでした。はい、なんかどうもやっぱり人脈というと簡単そうだし面白そうだしっていうので行きがちなんですけれども、そうではなくて孤独になることを恐れずに、力をつけていきましょう。それから人脈ですよという話でした。はい、ありがとうございました。